皆さんこんにちは、水木アナの青色 TV、 イエーイ、始まりました。今日は女子からしたらピラとするけど、男子からしたら可愛いと思うぶりっ子その1。これわかんない。やったー。それ食べたい。いちいちええねん。その2。ん？何？読んだ？いや、アヒル口できひんから。その3。聞いてください。昨日なんか何もないところでいつの間にかこけてて、目が開けると地面だったんですよ。それで足すりむいちゃって。いや、リズムわかる？ワンツーワンツー、今何々があって何々でこうなった、痛いねん、それだけでいい。そしてドジアピールは大丈夫。その4。え？お前はドライアイですか？その後。なんだか酔っちゃったかもしれない。暑い。楽しいね。暑い。うるせえ。はい、ということでこんな感じで再現させていただきました。どうでしたか？まばたきの回数が多いとかはそんな気にしたことなかったんけど、多いみたいです。でも何やかんや緊張した時とかだったらさ、こうなんかはっとかなるような。まあね、これが一通りの、まあ、みんなが一番思うようなぶりっ子の紹介でした。みんなはどう思ったかな？男性の皆さんは、ああそういうの可愛い、俺好きかれんねんっていうのはやっぱりあったんかな？ぜひコメント欄で教えてください。ということでご視聴ありがとうございました。チャンネル登録とグッドボタンよろしくお願いします。それじゃあまたねー。